ネットはここにもゼリさんだよ。あれよきはおとさん一緒に寝るよ。どんなサイズなの？20ちょい。あ、でもいいね。あ、イエーイ。10センチ。なんで俺だけこんなちっちゃいの？イワナでしょ。このでかくない。ちっちゃ